おはようございます。ウェザーニュースキャスターの小牧優衣です。11月14日土曜日の全国の天気をお伝えします。今日は西から高気圧が張り出し、全国的に穏やかな空となりそうです。北日本方面、特に日本海側では午前を中心に雨の残るところがありそうですが、だんだんと日差しが届き、天気は回復へと向かう見込みです。道東、オホーツク海側では1日を通して雲が多く、雨の降りやすい天気です。傘を忘れずにお持ちください。東日本から西日本では朝から青空が広がりそうです。見頃を迎え始めた紅葉も楽しむことができそうですね。九州南部では一部で雲が広がり、鹿児島県では、にわか雨の可能性もありますので、空の変化は気をつけください。予想最高気温、東日本から西日本では20度前後まで上がるところが多くなりそうです。一日の気温差が大きいため、服装でうまく調節を行ってください。また北日本では一日を通してひんやりと感じられそうです。日中もあまり気温は上がりませんので、暖かい服装でお過ごしください。南西諸島は日差しが届いてもにわか雨の可能性があります。空の変化に要注意です。以上、そして傘マップ見ていきましょう。今日の北日本方面、特に午前を中心に傘を持ち歩いていた方が良さそうですね。また鹿児島県の大隅地方などではにわか雨に備えて傘をお持ちください。種子島、屋久島では強めの雨も降りそうです。以上、全国の天気をお伝えしました。今日も素敵な一日をお過ごしください。